プレス、こんな感じです。3月だから多分これコロナやな、ちょっとコロナウイルスの影響で。なんかおすすめってあります？本当にあのソースかしておられます。あ、ふわふわ感が。新世界に行けるんですけど、それやっぱコロナウイルスの影響でちょっと、ね、人が全然いなくて、普通の商店街レベルで、いつもねここね串カツ屋さんなんですけど、結構人がねずらーっと並んでるんですけど、でもね全然空いてるんですよ。いるけど少ないね、めちゃめちゃ。たこ焼き。たこ焼きちょっと。これこんな感じです。通天閣の、ね、目の前に来てるんですけど、全然人がいなくてやばいね。全然観光客っていうか、その海外の方がめちゃめちゃ少ないっていうか、いないって。3月だから多分これコロナやな、ちょっとコロナウイルスの影響で。すごいのれんがバーってあって、のれんがちょっと透けてて、向こうの奥になんかおばちゃんっていうか、占い師的な感じのなんかおばちゃんが。夜からってないよね、本当に場所は。どうしよう。どうしよう。なんかおすすめってあります？本当にあのソースか塩だれの。あ、塩だれで。塩だれ。はい。何個入りにされます？6個入りと10個入りがある。あ、じゃあ10個入りで。10個入りの塩だれで。はい。え、ここはたこ焼きだけど、まあ塩だれが結構。有名やみたいな、有名な感じで、なんかこの新世界限定のなんかそういうセットも500円でいけたり、なんかふわふわ感が。全然違う。柔らかい、結構なんか見栄えがいいな、綺麗。めっちゃ気になる。じゃあ何行こう。すいません、ホルモンスープで。何だろう、何だと思う。分からないですね。酒のやつ、酒って書いてますよね。うーん、こっちのね、
はい、というわけで、あの、はい、やってるとこもあったんですけど、やってないお店もね、あったりとか、結構、あの、コロナウイルスの、ね、影響が強いんで。なんか、あったよね。です。なんかいっぱい、はい、結構、うん、ちょっと大きいしようかな。フラバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。